始まりました。じゃあ10連します。はーい。10連しようかな。オッケー。ちょっと900になるんじゃけど、ジュエルが。10連が入ってます。ね。900になるでやります。200、何でしょう。じゃあ0になるまでしたいと思います。カスエまず1回目。てるてるてる。ゴンがめっちゃ欲しい。ただそれだけ。来い。僕はゴンは欲しくない。来た、10連ほんまにするもんだ。1、2、2しかおらん。3、はい、ゴン来ません。ゴンの確率 50%。は、5、なんでそんな高い5、0.2 ぐらいで ?5、2、来い。4、4、3、くそ、2、やばい。ごめん、やばい、これ泣くで。泣くで、俺これ。虹のルーン。泣く。カスいらんって。おい。もう一回します。新章入りました。お前うるさい。22連、1、2、3、4、5、6、7人おる、7人。やばくね？やばい。来る。ハンターハンターとにかく全員来て。全員。ハンター6人。俺一人で英検じゃあ来て。お、来た！レオリオゲッツしました。4人。ゴン。3人。ドラゴンが欲しい。ドラゴン。いいっちゃ。3人。お、来た！うわよくね、これ神々じゃん。やばい。ほら、レオリオ。よく。やってよかった。今回はこれで終わりたいと思います。次で続けるのでね。See you! ってこなんです。See you!